千穂川は、富山県高岡市を流れる一級河川、小矢部川水系に属する。高岡市豊出町では、新川と呼ばれ、都並市域では、船戸口用水と呼ばれている。小川の線場地線長部から取水し、高岡市市街地の西側を流れ、高岡市四谷と高岡市木町の境界で小矢部川に合流する。江戸時代までは、小川の本流として、 豊富な水の量を誇る河川であった。流域では、高岡市、豊出町などの町が作られ発達した。1654年、加賀藩主、前田利常は、随流時の地を千歩川によって削られたことを受け、千歩川の水を、現在の昭川の本流である中田川へ移すことを命じた。しかし、昭川の左岸の地域の住民の反対により、すぐには移されなかった。 1670年、加賀藩主、前田綱則は、小川の線場地線長部の弁祭点前で線、保川などの各分流を中田川へ一本化するという大工事を始めることとした。これは大変な工事であり、1714年に44年の年月をかけてようやく完成した。これにより、現在の線保川の流域が確定した。第二次世界大戦後まで、 ト出ではこの川及び辺り一帯を深海と呼んでいた。川原跡を新たに開いた深海地という意味である。この深海がなまり深川と呼ばれるようになったと考えられている。ト出会長の頃の千穂川は西はト出公園から東は大清水神社までの川幅約800メートルの大河であった。古くは河原跡地であったトイ町一丁目住宅街は 第二次世界大戦後に作られたものである。ありがとうございます。